水遊び楽しい？楽しい人。くまさんいた？くまさん。水パシャパシャってできる？お、すごーい。上手。うわーっ涼しいね。でもね、あんま前出ると危ないよ。いやー、だいぶ庭が涼しくなりますね。上手。上手。今日初めてかじったのに、すごい上手に食べてるね。トウモロコシ。おいしい。あれ、おいしい？夢中。上手だね、食べるの。にま。パン。おいしい。おいしい。嬉しい。パン。